今回はアボカドを使ったサラダをご紹介したいと思います。でまずアボカドのメリットをお伝えしますね。まずこのアボカドは森のバターって言われるくらいもうすごい栄養がたっぷり入っているもので、ダイエットに効くむくみ予防とか悪玉コレステロールを減らしてくれる働きがあるっていうことなんですけど、それ以外に美肌作りとか、アボカドの中に入っているグルタチオンっていう成分が肝臓を傷つけるのを守ってくれる働きがあるので、その肝臓のデトックスにもつながります。そしてビタミン B が入っているのでストレスを和らげる働きもあります。でこのアボカドを結構食べるの飽きてきちゃうから、すごい簡単でいろんな味ができるように私はいつもお料理をしてるんですけど、こんな感じでポカッとやりましたら、この種のところをこういう風にやって、取れました。そして、今回は1人分だけ作っていくので、こっちだけやっていきますね。包丁でこういう風に、こういう風に4等分くらいに縦に入れて、横側もこんな感じ。形はあんまり気にしなくていいから、結構細かめに切るとうまく混ざってやりやすいです。そして大きめのスプーンを用意していただきまして、こういう風に作ってボウルの中に入れていきます。こういう感じ。ダイエットにいいサラダを作っていきたいので、ささみを使います。ささみはお酒を上にかけて、それでレンジで1分やってもいいし、お湯にそのままドボって入れて茹でてもいいです。そうやってレンジでチンしたささみを、このささみをちぎっていきます。このアボカド1個と同じくらいのサイズ感にちぎっていきます。でこれ筋取らなくても、茹でた後にこうやって筋のところをこれ取れたけど、筋のところをこう避けてやっていけば簡単だから。そしてお醤油でもいいし、私はだし醤油が好きだからこの蒲田のだし醤油を使うんですけど、これを大さじ何杯とか私分かんないから、大体2周かけるんだけど、ちょっとこれをやってみますね。このくらいをかけます。そしてこういう風にくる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 混ぜて、でそして次にクリームチーズ、これはね、なんか体に良さそうな美味しいクリームチーズがお家の近くのスーパーにあるので、それを買ってるんですけど、これなんでも良い。これを、すいません、綺麗ではないんですが、こんな感じでやっていきます。で、こういうね、クリームチーズは結構ベタベタしてるけど、なんだっけな、有名な、なんだっけな、有名なクリームチーズ、キリ。キリとかは結構四角くて固まってるから使いやすいと思います。でこういう風に混ぜたら盛り付けしていきます。こちらに、これにただこれを入れて、それで1日アボカドを半分食べるといいよっていう風に言われてるので、もうこれで十分ですね。そしてささみもタンパク質が取れるので、それも十分です。お腹がもう空いてないっていう時とかは1個食べるだけで栄養がたっぷり。